案内いたします。高電車は富山、魚津方面普通泊まり行きです。越中大門、小杉、呉羽の順に終点止まりまで各駅に停まります。富山、魚津方面普通泊まり行きです。まもなく発車いたします。発車後、電車が左右に揺れます。ご注意ください。今日も愛の風富山鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。富山、魚津方面普通泊まり行きです。越中大門、小杉、呉羽の順に終点止まりまで各駅に停まります。途中富山には8時38分、魚津9時22分、終点止まりには9時48分に着きます。電車を2両で運転しております。お手洗いは後ろの車両にございます。この電車、駅に着きましてもドアは自動では開いてません。お降りの際、ドア横、開けるのボタンを押してお降りください。お客様にお願いいたします。携帯電話、スマートフォンなどあらかじめマナーモードに切り替えの上、通路はご遠慮ください。皆様のご協力をお願いいたします。車掌は道上です。途中、富山までご案内いたします。次は、越中大門です。The next stop is 越中大門。まもなく越中大門です。お出口は右側です。ドア横、開けるのボタンを押してお降りください。We will arrive at 越中大門。
次は小杉です。The next stop is 小杉。まもなく小杉です。お出口は左側です。ドア横を開けるのボタンを押してお降りください。右らないは小杉。次はクレハです。The next stop is クレハ。
くクレハです。お出口は右側です。ドア横を開けるのボタンを押してお降りください。We will arrive at クレハ。次は富山です。The next stop is 富山。今日も愛の風富山鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく富山です。お出口は左側5番乗り場に着きます。お乗り換えのご案内いたします。JR 高山線西富山早伏方面普通越中八尾行き9時34分2番乗り場です。北陸新幹線白鷹556号東京行き8時47分、加賀行き506号東京行き9時7分です。新幹線ご利用のお客様、新幹線富山行きへお越しください。富山地方鉄道市内電車南口から富山ライトレール北口からお乗り換えください。この電車富山を出ますと東富山、水橋、滑川の順に停まります。魚津方面普通泊まり行きです。富山の発車時刻は8時58分です。発車までしばらくお待ちください。ご乗車ありがとうございました。まもなく富山です。お出口は左側です。ドア横を開けるのボタンを押してお降りください。We will arrive at 富山。
たいです。